今日はちょっとね、このでっかいとこでこのジャズコーラスのフルテンで大丈夫なのかお前、フルテンで壊れないんですかね。これ新品のジャズコーラスですよ。これ完全に新品です。怖いな。ちょっとフルテンでやってみましょう。じゃあやってみますか。銃怖っ、なんかドキドキするあ、出た。あれ？これ銃っすよ。あんま大きくないな。なんか銃の方がいいかもしれん。でも確かに、うん、ジャズコー独特な感じがちょっとなくなってる気がします。なんかね、天然コンプかかる感じ。で、少々曲げてみる。あ、でも。そんなにやな。そうっすね、意外と。俺も思ってたのが、ピーってなって、ドカーンって爆発するかと思ったら、全然良心的な、良心的な、優しい。どんな音が出るのか。ビビリなもんなんで。あ、西尾さん結構ストラップ、うん、高いろ。高っ。貝口くんでも身長あるからな。どうすかフルテン。ちょっとちゃうね、うん、新感覚。リハするときに俺はいつもフルテンなんだよ。よろしくお願いします。これどうすかね。おもろい。ぶつけてくれるみたいな。これいいっすね。した時のバーンっていう音が普段のあのなんていうの、結構音量抑えめのやつの時にはない感じっすね、うんうん、こうやな。クリーム時代の、うん、あのあー分かる。クラプトンサウンドっぽい感じが分かる分かる。切る感じじゃなくて、うん、慣れたもん耳が。最初はやっぱ大きいからなんかね、こうちょっと普段弾いてる感じじゃないんだけど、うんうんうん、ちょっと聞いてたんか、はいはい、なんかもう普段の音と一緒。もしかしたら動画見てる人ってあの結構このマイクってあるんですよ、レンジが。そう、なんかここで止めるみたいなのあるから、はいはいはい、伝わってないかもしれないな。でもなんか弾くの難しくねえですか、うん、難しい。確かにノイズ結構出るから、うん、ちょっと遠慮気味になるとか。大丈夫かな、なんか熱くなってる。怖くなってきたもん、なんか。
銃ってどういう環境なのな。でもなんかその、うん、このなんか音圧感とか箱なり感が逆にこう欲しいみたいな時に、うん、あそうやね。ここもあれでも変わんないやろな。ここもしフルとかにしてても、あさっき一応 5にしてたんですけど、やっていきますか。ちょっと最後やってみようか。オールフルテン、うん、オールフルテン、あんま変わんないね。あ確かに。これ今ローインピジです。ハイに刺した方が、うん、音大きい説。あ、じゃあハイに。はい。もうあんま分かんないな。ちょっと大きいか。そうそうそう。の真の力を発揮しましたよ。俺の感覚ね、俺の感覚ではちょっとダンブルっぽいあの感じになるんじゃないのかなと思って。でもあの EQ、うん、フルテンに したらちょっとエッジーな感じしました、ね。あ、そうですよね。新体験やな。まあ的なフルテンコーナーでした。じゃあ俺と行きましょう。こういうアイドル系の動画あるよね。会場までの、会場まで私がご案内しますみたいな、おっさんかいみたいな、東急ストアを渡っていただいたら、はい、サンマルクカフェがございましてですね、この都立大で一番高級感のあるカフェとなっておりますので、大丈夫ですか、サンマルクさんに怒られないですか。訴えられる。めちゃくちゃ裁判出た。ここをまっすぐ来ていただければですね、あの都立大ノアがございましてですね、何分ぐらいある、もうすぐそこなんですけど、やっぱ1分かかんない、ほぼ1分以内ですよね、うん、ここに東進ハイレスクールがありますので、軽く勉強していただいて、ここでございます。会場はね、もう1個向こう、まあ、ここでイベントやりますから、まだ出来たてほやほやなんで、出来たてほやほやですよ。